はい、どうも、ルーでございます。セブンナイツやっていきたいと思います。はい、前の、アリムガチャの動画で、告知させていただいたんですけれども、サブアカでね、5000ルビー溜まってたんで、こちら、サブアカですので、キャラ増やすとかはしないので、これを使って、闇と言われている悪性ガチャに挑戦してみようと思っております。さあ、装備は溢れた時大丈夫なのかな？装備は溢れた時大丈夫なんでしたっけ？ボックス入るんでしたっけ？忘れちゃったな。売れるやつ売っとくか。まあ、復帰することないからな。売っちゃおう。何個あればいいかな。何個空いてればいいかな。免疫リングすげえあんな。最近かなり手に入りますもんね、免疫リングってね。ギルド戦報酬とかで、ギルド戦じゃねえや、工場戦報酬とかで。こんぐらい空いてればいいかな。さあ、ちょっとやってみましょう。ほっ。いやーす。もうどんどん回します。はい。お？全部金？アスド、おお、いきなりアスド賢者。アスド賢者。高級鉄壁の、あれか、ブロックか。アスド賢者結構出ますね。素材がいっぱい手に入るのは嬉しいな。星5が今んとこ2個。古い復讐のイヤリング。星4が1個。星6出る確率上がってんのかな、これ。でも必ず1個出てほしいけどね。星4以上のあれが。きついね。一周回ったとこ。燃やるのかな。ガチャで出たこと、ガチャやるの初めてだから、そこら辺もわかんないんだけど。せっかくだから燃やってほしいよね。星4でもさ、ロックかけるぐらいなんだから。相変わらず真ん中、押しづらいな。うわぁ、これ大爆死ってやつですね。ちょっとこれ、続けよう。一周回ったとこで、俺の、験担ぎなんで。昔はね、この気絶耐性リング、ほんと星5でもすげえ欲しかったな。おっと！エレナだ。幸運のイヤリングってなんだっけ？クリティカルか。うん。でね、出ねえぞ。これ編集することになりそうだな。絶対ボックスいっぱいになるよね。ほい。ほっ。はっ。いや、今んとこ、また、第5のオプション。一個も出てないっす。アスド賢者は、いい確率で出てる気がするけどね。お、来た！これそうでしょ。この色は。ほっ！エレナ、ちょっと待って。出ない！出して！一瞬回ったとこじゃなくなっちゃった。ほっ！ほっ！全部、生地金、全部金だからさ、もうほんとこうやって全部引かなきゃいけなくてね。
出ない。だから高級破壊のイヤリングとかいいね。こういうのを集めるのはありかもね。ありかもねってそれだけのために回せっていうのかよ。それは違うだろう。あ、間違えちゃった。まあいいか。おいし、エレナだ。チクショウ。皆さん出ないっす。何連やったかもう分かんないけど、今900ぐらいかな。だから24660連かな。これが70連目。悲しいよね。もやってもエレナしか出ないっていう。昔だったらラスト賢者やったーってなってたんだろうね。一周回ったとこ。笑えねえ。これほんと自分のルビーで引いてるって思ったら、もう、吐いちゃいますね、これ。吐いちゃうレベルだよ、これ。おえぇ。罰ゲームってソース並みにきついね、これは。だってさ、もっと出てよくない？だってさ、さっきのさ、ガチャ動画だってさ、結構もやってたじゃないですか。なんで出ないの？はいや！まあ、全部金なんだよね、これ。若干ちょっとイライラしてきた。ははは。エレナも出なくなったよ、みんな。中から、あ、これはいいやつだって、こう、なんか見出さないといけないっていう。ポジティブに考えていかないといい。そう、ポジティブに考えていかないと自分の心が、平静が保てない。これはもう本当おすすめできないね、ガチャ。だってさ、レイドカンカンすればさ、必ず、で、おお、ああ、必ず出るわけじゃん。やばいよ、ガチャ。ピックアップとか来ないと、ちょっと無理かもね、これは。もう何連引いたかわかんねえわ。忘れたわ。カウントしたくもないわ。だってさ、見たいよね。もやんのかどうかとかさ。もやったらチャンスなのか。うっ！はっ！ああ。もやったらチャンスなのかどうかも、わかんないもんね。もやるドキドキもね、なんかがっかり、なんか、昔はね、貫突した、してるのに、エースが出たみたいな。そんな感じだよね。あ、いっぱいになっちゃった。どうしようかな。星5以下。全体。ほっ。これ、全体ってやると、鉱石まで出てきちゃうんだ。オーケー、まい、いりまず。
どうだろう、5000ルビーで何個出るかね、楽しみだね。エレナ、おっ、やっと出た。でも星4、きっちい。2000ルビー使って2100ルビー使ってやっと1個出たよ。だから何十連、70の140連か、140連。140連ですぜ。しかも星4ですぜ。よかった、メインで引かなくて。引こうか迷ってたんですよね。当たらんてもいるからすげえ悩んでたんだよ。サブアカにいっぱい石があってよかった。エレナ。めちゃ、もう全然期待できない。だんだんガチャが適当になってくる。もういっか。一括で。出ない。もやるさ、楽しみもないよね。もやってもさ、あーって、エレナが出て、あーってなるだけだもん。エレナです。もうエレナに申し訳ないよね。実際さ、エレナっていくらでも今欲しいじゃん。元として。素材元として。でもそのエレナが外れかのごとく。もういっぱいになっちゃった。いやー、300で60100、あと120連か。来い。来ない。なんかあれだね、こう。ずっとアプローチしてた、高嶺の花の女性に、やっとお約束を取り付けたんだけど、待ってても来ない。そんな感じじゃないですか、これ。今やっと出たけど、また星4だし。あ、もう一個出た。あ、もう一個出た。5だ、やっと。やっと5出ましたよ。もういっぱいか。なんか、涙が出てくるよ、これ。6かかってるから色あせたは売ることはないけど。いや、楽しい。頑張れ、俺。鼓舞。自分で自分を応援しなくて、誰が自分を応援する。頑張れ、俺。いや、楽しい。ガチャ楽しい。ガチャ楽しい。こんなに弾けるなんて幸せ。最後ね、何個出たか確認します。30、100、70、
だから340連か。340連で何個出たか。2個出ましたね。ちょっと出始めてきましたね。かわいそうだなって思ってきてくれたのかもね。この子こんなに引いてかわいそうにって出してくれてんのかもね。同情するなら星6くれ。星4。あ、いっぱいになっちゃった。同情するなら星6くれ。もうこれって大丈夫だよね。はい。出ず。あと2回。出た。あれ？よし。340連が終わりを告げます。おー、出た。さあ、見ていきましょう、皆様。340連で。一体何が、何個手に入ったか。ほっ。これどうやって見りゃいいんだ。まあ、いっか。1。ちょっとアクセで。星6は出ませんでした。星5とか縛れんだっけ？縛れた。1?1?2、3、4、5、6、7、8、9。9個。でございました。340連で9個。計算してみよう。9、割る。かけちゃった。割る。340。0.026%。確率を下回ってる気がするな。引きが相当悪かったね、これ。もっと出てもよかったって感じだね。はい。というわけでね、340連、アクセガチャ引いてみたでした。ご視聴ありがとうございました。みんな、引くなよ。バイバイ。